今からスプラッシュの撮影行きます。エスカレーターの近くでは危ないですから遊ばないようにしましょう。今、ストラムラインを降りて、広域公園いう、終点の駅を降りて、今から、広島で昔にね、アジア大会があったんですよ。そこが、エディオンスタジアムに今なっとるんですけど、そこで、スプラッシュのイベントがあるんで、ちょっと、撮影行くんだけど、今向かってるんですけど、もう多分ね、マニアの人らに席を取られとるのは間違いないんだけど、また、後ろからでも撮ろう思います。一番ね、前の、真ん中か、もしくは横の方やったら、撮れるいいチャンスも結構あるんだけど、ちょっと、後ろだったらね、ちょっと人のね、前の人の、体がちょっとね、映ったりして、いい角度で撮れないんですよ。で、ただそれはどうしようもならんのんで、諦めるしかないんだけど、早くね、家出て、早く、順番取りゃね、とは思うんだけど、ちょっと、あまりに早く行くもんね、ちょっと大変なんで、もう、少々後ろでもええかな、思って今、向かってます。で、ここはですね、そのエディオンスタジアム、広域公園いう、駅を降りて、エディオンスタジアムに向かう途中に、山陽道いう高速道路が走っとるんです。で、このまま、正面向かえば、山口とか福岡ですね。山口とか福岡になって、手前の方に、下がっていけば、岡山とか、大阪とかね、あっち方面になるんですけど、山陽自動車道いう高速道路です。もうすぐ目の前がエディオンスタジアムです。はい、皆さん、こんにちは。ミスターミラーレスです。ちょっと間が空いたんですが、動画を作成しました。えーっと、チャンネル登録をね、していただいている方、本当にありがとうございます。ここ数日で、数人の方に、してもらったんですが、私のね、視聴率見てもらえればわかるんですが、あまりに視聴率が低いんで、でね、ここ数日で、数人の方にちょっとしてもらったんでね、大変、やる気が出てきました、また。やっぱりね、視聴率がちょっと少ないですからね、ちょっとね、やる気が、テンションが下がってはいたんですが、ただ
私も本音で言えばね、視聴率を上げたいんじゃけど、ただ視聴率上げるのを目的で作っとるわけじゃないんで、まあ、上がれば嬉しいですけど、一応、目的はね、ちょっと、マイクロフォーサーズのカメラをね、ちょっとこのままなくならんとってほしいな、いうことで、ちょっと今頑張ってやっとるんですよね。今ね、やっぱりフルサイズのカメラと APS-C のカメラが、やっぱりね、人気がありますんで、どうしてもちょっとそのマイクロフォーサーズの方のね、カメラにちょっと頑張ってもらいたいなと思って、私が持ってるカメラがマイクロフォーサーズなんで、やっとるのもあるんだけど、先はちょっとわかりませんけどね、もし、今マイクロフォーサーズしとって、あれだけマイクロフォーサーズのこと言うとるのに、フルサイズに書いとるじゃないかとかね、いうようなこともあるかもしれんし、それはわからん、先のことはわからんのだけど、ただ今は、マイクロフォーサーズがちょっとないならずにね、ちょっとこう、復活して、もっと復活してね、こう、どういうかね、人気が出てくれればいいかなと思ってちょっと、やっとるのが、そういう具合になってほしいなと思って、今回も動画を作ってます。それ視聴率上がるのが一番嬉しいのは嬉しいけど、それだけが目的じゃないです。それでですね、今回はですね、スプラッシュ、高田萌子さん。高田じゃなくて高田萌子さんですね。で、OMD EM1 Mark III での、連写写真。連写じゃない普通に撮ったのと、連写のと、あるということで、連写写真で。で、結論として、一応合計今回41枚ほど出します。写真を。で、41枚出して、うち5枚が 45mm の F1.8 のレンズを使ってます。OMD Mark III でね。で、41枚中36枚が 75mm の F1.8 を使ってます。今回。で、一応ここにも書いてるんですが、連写の写真を撮って、出してます。全部じゃないですよ。全部じゃないけど、何枚かで連写でバーッと出してると。それでですね、ちょっとこのスプラッシュ高田萌子さんの話をするんですが、私もね、ちょっと、どう言ったらいいですかね。スプラッシュのね、メンバーはみんな綺麗な方なんですが、で、前も言ったと思うんですけど、一応、みんな綺麗な方なんじゃけど、ファンとしてね、誰か一人で、もし言われたら、高田萌子さんはいい、一番、私はファンの子なんですよ。で、その彼女がね、ちょっとね、残念なんじゃけど、残念か今後、自分のね、進んでいく道に行くわけじゃけ、それはそれで、ね、いいことなんじゃけど、ちょっとスプラッシュをね、卒業するんです。で、今回この写真は、令和3年今ね、11月3日、この前ですよね、11月3日に撮影しました。でね、もう次、11月27日の土曜日、これ、最後です。11月27日土曜日最後、高田萌子さんの最後のサンフレッチェ広島の時のステージが最後ですね。11月27日土曜日。だから、
まあね、私も知っとる範囲でこう話させてもらっとるんだけど、もし漏れがあって他にいろいろあるんだったらちょっとそれはわからんですけど、私の知っとる範囲は11月27日が土曜日が最後です。だから、もし知らない人は、まあ知らないかまあみんな知っとるとは思うんだけど、まあ今回初めて見る方もおるかもしれないじゃないですか、この私の動画を。私の動画を初めて見る方で、まだ高田萌子さんを知らない人よね。には一応情報提供を私はしようと思います。11月27日土曜日が最後です。で、一応彼女はスプラッシュいうアクターズスクール広島の、アイドルユニットなんですけども、スプラッシュいう。このアクターズスクール広島を12月12日に卒業します。来月のね、12月12日卒業。で、そんな感じでね、ちょっと私、一番のファンの子なんで、今ね、スプラッシュの中で一番背が高い子なんですよね、見る限り。もう一人、中島朝香さんか。あの方も背が高いんだけど、多分高田萌子さんの方が気持ち少し高いんじゃないかなと思うんですよね、背が。ほとんど一緒ぐらいですかね。で、とにかく、くどいけど、みんないいんですよ。みんな綺麗な方で、みんなそれぞれ、人それぞれね、好みがあるから、誰がええ悪いとかそういうことではないんだけど、ただ私としては一番ファンの方が高田萌子さんなんで、一応、撮りましたよ。連写を撮っておりますんで、この連写写真をちょっと見てください。それでね、写真の詳しい方はもう、聞く必要もないかもしれんけど、知らない人のために。一応ね、フォーカス優先にしてないんで、私。レディーズ優先にしてますんで、設定を。そうなると、これなんでレディーズ優先にしてるかいうのは、ピントが合おうが合うまいが、自分がですね、この、カメラがあるじゃないですか、このカメラ。このカメラで自分がピントを合わせてシャッターを押すんですけども、ピントが合おうが合うまいが、とにかくシャッターがピンボケだろうが、ピントがオートローがピンボケだろうが、もうシャッターが全部落ちると。連写しますんで、今スポーツ撮影が大体私メインなんで連写さすんで、もうレディーズ優先にしてます。で、今回、その高田萌子さんを連写した時も、レディーズ優先で撮ってます。でね、このレディーズ優先で撮ると、カメラ詳しい方はもう知っとる話なんだけど、知らん人のために今言うんだけど、さっきのようにピントが合おうが合うまいがシャッターが降りるんです。で、この OMD EM1 M3 オリンパスの、1、2番の機械なんだけど、OMD で言ったら一番新しいやつ。で、1秒間に、18枚か15、6枚か。あれぐらい撮れるんだけど、電子シャッターで。で、その時に、フォーカス優先にしとったら、買った時はね、フォーカス優先になったんだったかな。ちょっと、どっちがデフォルトかちょっと覚えてないけど、このフォーカス優先だったら、シャッターが降りん時があるんです。ピントが合わんと。ピントが合うと、シャッターが、ピントがあったらシャッターが降りるんだけど、ピントが合わんとシャッターが降りないから、もうじれったいんだよね。シャッターを押しても、シャッターが落ちんいう、じれったいことになって、シャッターチャンス逃す場合があるんです。
で、こっちはもうピントが青がうまいがもうシャッターが降りるんです。で、その時に、これがですね、いくらこれピントがあってシャッター降りてもね、ピントずれ起こしとる時あるんです、実際。だったらもういっそのことピント青がうまいが落ちた方が、こっちはまあピントがあったら落ちるシャッター切れるんだけど、ピントが合わんでも、ちょっとメカ的に、シャッターが降りとる場合があるんですよね。これだったらもう降りんでも降りようが、もう、とにかく取りまくるいう場合は、このレディーズ優先しとった方がいいんで、もうこれにしてます。まあ、それは人それぞれ好みある思うんだけど、まあ私はスポーツ取るのこれにしてます。でね、ちょっと今回ね、全部ね、もう45ミリも75ミリのレンズもね、全部、開放の F1.8 で撮ってます。開放の F1.8 で撮るとね、これもカメラの詳しい方はわかる思うんだけど、カメラの知らん人に説明したら、まあ、被写界深度いうのがあるんだけど、まあ、例えば人間の鼻の頭にピントがあっても、耳の後ろぐらいだったらもうピントが合わないいうような、その、F1.8 とかなると、まあ、ちょっとシビアになるんですよ、ピント合うのが。で、まあ、例えば、5.6 とか F9 とかね、まあ、ちょっとこう、数字が増えると、まあ、変な話、鼻にも合うし、耳の後ろにも合うし、まあ、ピントの合う位置が広くなるんです。その代わり暗いですよ。画面は暗くなる。これはまあ画面が明るいんじゃけど、ピントの合う奥行きが少なくなると。で、まあ、カメラの知っとる人も当然知っとる思うんじゃけど、とりあえずね、まあこれで明るいんでこれで撮りました。で、まあこれで撮っとるんで、レディーズ優先撮っとるんで、ピントも合うてないのもありますね。ほとんど。だから、ピントの音と合うてないのがある思うんだけど、まあ、一応それで出します。でね、これ3200秒分の1はあまり早いんだけど、これ。この間ね、ホッケー女子ホッケー撮った時2000分の1とかね、ぐらいで撮ったらね、結構ね、被写体ブレ起こしとるのもあったんで、もうそれじゃったらもっと早くてもいいわ、思って、3200秒分の1でも早すぎるんだけど、これで撮ってます。で、こんなに早くする必要ないんだけど、ただね、この日は晴れ曇りで外なんで、晴れ撮ったんだけど、途中曇りにもなったんだけど、まあ晴れなんで明るいから、IS を、どういうかな、上げんでもいいし、シャッタースピードを緩める必要もなかったんで、まあ緩めりゃ緩めたでもよかったんだけど、明るい系ね。明るい系、ねえなら、曇っても、真っ暗だったら夕方とか、ここ緩めにゃいけんのんじゃけど、もう明るいけなんぼ早くてもよかったんで、で、IS も上げんで、IS も上げなくてよかったし、これも、絞らんでももう開放の F1.8 でよかったんで、もうこれで撮りました。これちょっと早いんだけど。で、一応まあ、そういうことで、連写で撮ってますんで、まあ、見てみてください。はい、よろしくお願いします。じゃあ今日はご視聴ありがとうございます。それでね、まだいっぱい撮ってますんでね、まだその2その3か今度ちょっと出しますんで、高田萌子さんシリーズでね、ちょっと、まだいっぱい撮ってますんで、私ファンでしたんでね、ファンでしたけど、まあ今もファンですけど、まだいっぱい撮ってますんで、まだ出します。じゃあ、よろしくお願いします。今日はありがとうございました。